そりゃいいわ。設営完了です。やっと2時間ぐらいかかりましたね。相変わらず。ラムチョップうまそう。よいしょっと。いい音するな。うまそう。うまっ。うまっ。肉って感じ。
まそう。これを締めはこれでチキンラーメン。うまっ。あっか真っ暗ですけど寝てみます。よいしょ。おいべべ。よし。おやすみなさい。いや、これ最高だわ。雨がいや、お湯少なかったかな。いや、初めてのハンモック泊だったんですけど、天気はねちょっと雨風、ちょっとさっき雪も降ってきちゃったんですけど、でも寝心地は抜群でしたね。今度ちゃんと天気がいい日に開放感のある感じでやってみたいですね。薄っ。いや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 、すごいよ。